26日、アクトシティ浜松研修交流センターにて共同研究希望テーマ説明会が行われました。工学研究科機械工学専攻大岩教授の説明をご覧ください。機械工学専攻の大岩よろしくお願いいたします。本日はですね、ここにございますように、1切れ用のアクチュエーターということで、特にですね、インチワームアクチュエーターのご紹介させていただきます。インチワームアクチュエーターというと、ちょっとあまり、ご存知、知られてないかもしれませんけども、日本語で言いますと、尺取り虫型の気候ということで、一尺というと、30センチぐらい、1インチというと、その1人がちょっと小さいんですけど、ちょっとその辺をお読みしていただいて、尺取り虫型の気候ということになります。で、本研究で扱っております、インチワーム型のアクチュエーターは、圧電素子ではなくて、電磁アクチュエーターを使うというところに特徴がございます。で、電磁アクチュエーターというのは、簡単に言いますと電磁石なんですけども、それによってですね、変異を大きく、するということができます。で、変異が大きいとですね、移動速度の向上が見込めると、それから、コストも安くなるという利点が生じます。それから、電圧もですね、低い電圧で駆動ができますので、それとシステムの小型化もできる。極端な話ですね、で電池を使って駆動することも可能ではないかというふうに考えています。ただしですね、移動速度を向上させるために、電磁アクチュエーターの変異を大きくしますと、1切れの回路が低下してしまう。つまり、粗い1切れしかできないんじゃないかという懸念が生じます。そこでですね、研究室のインチワームアクチュエーターでは、この電磁アクチュエーターの変異を機械的なですね、変異縮小機構で縮小して、1切れをしようということになります。じゃあ結局、小さくなったのでスピードが出ないんじゃないかということになってしまうんですが、この変異縮小機構の変異縮小率を可変できるように工夫をいたしました。それによりまして、素同時には高速が可能である。それから微動一気的には低速で一切れを行って高分解能を同時にですね切り替える、必要に応じてストロークを変えて両方を達成するということになります。で、こちらがですねこの変異縮小機構の入力変異と出力変異の関係を表しているんですが、このように線形的ではなくて非線形な特性を持つ機構を用いまして、例えば入力変異が 0.5 ミリの場合は出力変異が5マイクロメートルで、縮小率が100分の1となる。でそれに対して、ストロークが大きいときは、例えば2ミリ入力を与えたときには出力が130マイクロメートルというように、変異縮小率が15分の1ぐらいになるんですね。そういうふうに切り替え、これは連続的に切り替えが行われるんですけども、そういうような機構を使って、アクチュエーターの変異を縮小したり、大きくしたり小さくしたり、大きくっていうのはちょっと語弊があるんですが、縮小率を変えて、一部を行います。で、想定される用途なんですけども、先ほども申し上げたようにいろいろな装置に使えるわけなんですけども、このようなですね、顕微鏡のピンタワーズのところとかですね、作業用のマイクロマシン、ちょっと電子リーグを使うようなところではちょっと使えないのかもしれませんが、こういう真空チャンバー内の、移動機構とかですね、あるいはこういう細胞操作などのマイクロマニピュレーションなどですね。それから、こちらはですね、実用化された場合の産業への影響ということで、従来の、ネジ回転型のモーターを使ったものの置き換えができるのではないかということを考えています。それから、従来のインチワームと比較して、高速化と低コスト化ができるのではないか。それから、電源装置ですね、が小型化できますので、ポータブル化が可能ではないかということが考えられます。ということで、例えば新しいガジェットですね、電子光応用機などの用途開発ができるのではないかというふうに考えています。ただし、実用化されるための条件としましては、試作した結果はかなり大型化と、あと、
速度もですね、まだ十分ではないので、そのようなですね、研究を続けていく必要がございます。ということで、ご興味のある方は、ぜひこちらのホームページを閲覧していただきたいと思います。本日はどうもご清聴ありがとうございました。